どうもネイビーザフロです。どうも、僕たちはですね、はい、何しろ木曜日に出演させていただいております、はい、毎回楽しいスタジオでね。そうですね、はい。まあなんかわかんないんですけど、うん、あのナンションクイズ、ナンションクイズね、はい、僕たち出てる日だけ、うん、電話出られない方が多いっていうのがなんかちょっと悲しいですけどね、はい、まあまあけど日本一簡単なクイズコーナーありますから。そうなんですよ、ぜひそちらの方も見ていただきたいですね、いやでもやっぱ本当にね、うん、藤本さんは非常にお綺麗ですし可愛いですね、で萩原さんもね、うん、何ですかね、あの場を取り仕切る能力、名MCというかね、すごいですよ、うん、もうあれはね、うん、令和の坂本龍馬と言っても過言ではないですよ。あ、薩摩と上司をつなげた、はい、そうそう、まあ僕はね坂本龍馬のことを幕末の萩原渡と呼んでるぐらいですけど、うん、そうなんや、はい、それぐらいやっぱりもう逆聞いたことないけどな、それぐらいやっぱりあの萩原さんのこう能力、なるほど、はい、ここにも注目していただきたいですし、はい、我々の、うん、ちょっとこうキャピキャピした感じも、キャピキャピ、ギャルじゃないんだから、ぜひ注目していただきたいと思います本当に今後もね、はい、ぜひ何章毎日見ていただければ、はい、やっぱ旧石器時代に主に狩猟の対象とされた大型動物ウレピーです。マンモスウレピーっていうぜひ見てください